最高でした。面白かったですよね。ところでですね、このルパン三世シリーズの面白さっていうのはチームワークの良さにあるんじゃないかなって気がするわけですよね。ルパン三世にしても藤子にしましても、五右衛門次元銭形警部にしましてもですね、お互いに追いつ追われつ抜きつ抜かれつやってるわけですよ。ところがいざ悪逆非道な相手を前にしますとですね、全員ががっちりとスクラムを組んで戦っていくわけですね。あの私の大好きな銭形警部にしましてもですよ、地球の果てまでも世界の果てまでもルパン三世を追っかけてるわけですよ。ところがいざとなったらなんとなくルパン三世を助けてしまうわけですね。そのあたりが嬉しいありませんか。そしてね、今日の映画の監督さん、出崎治さんとおっしゃる方なんですが、この方は第一作の頃から一生懸命この映画を作るに力を注いでらっしゃる方なんですね。ですからルパン三世のキャラクターを全部よく知ってるわけですね。ですからその愛情があふれて、まあ、今日の映画の面白い映画を作ってくれたんじゃないかと思うんですが、皆さんはいかがだったでしょうか。さあ皆さん、お待ちかねのハリーとヘンダーソン一家の登場です。今劇場で大変話題になってますキャスパーという作品、あのスティーブン・スピルバーグ監督が主催しているアンブリンという会社の作品なんですね。このハリーとヘンダーソン一家もですね、そのアンブリンの作品であるわけですね。やはり姿形は違ってもこの通じるものはあるんだという、優しい優しいテーマのご家族揃ってご覧いただきたい名作です。カーリース、私はねこの映画大好きでしてね、皆さんにぜひご覧いただきたい、おすすめしたい作品なんですね。この親子は旅をしながら愛を知ります、涙を知ります、そして笑いを知ります。俺たちの旅20年目の選択、懐かしいメンバーが3人揃いました。しかし彼らも20年となりますと大きな人生のターニングポイントに差し掛かってます。さあ彼らはどんな決断をするんでしょうか。いやー、映画って本当に面白いものですね。それではまたご一緒に楽しみましょう。ただいまご覧いただいたルパン三世スペシャル張り魔王の財宝終えのビデオが11月1日に発売されます。これを抽選で100名様にプレゼントいたします。ご希望の方はハガキに住所、氏名、年齢、番組の感想を明記の上、郵便番号 102-40 日本テレビ金曜ロードショールパン三世プレゼント係までご応募お待ちしております。この放送は三月大正製薬花王キリンと